次に塩川哲也君。塩川君。日本共産党の塩川哲也です。独禁法特例法案について、あの地域銀行の合併に関して、質問いたします。最初に公正取引委員会にお尋ねをいたします。独占禁止法は、株式保有や合併等の企業結合により競争を実質的に制限することとなる場合にはその企業結合を禁止をしております。この理由は何なのかについて簡単にご説明いただけますか。粕淵公正取引委員会局長。お答え申し上げます。独占禁止法におきましては、いわゆる一定の取引分野における競争を実績制限することとなる、企業結合、これは禁止をされております。でこれはこの禁止されていることにつきましては、利用者の選択肢が実質的に制限されると、こういうようなことが生じる恐れがあるということから、企業結合、このようなものについて、そのようなものに該当する場合には、禁止するということにされているものでございます。塩川哲也君。今ご答弁ありましたように、利用者の選択肢が制限される、経営統合というのが、市場における競争が実質的に制限される場合があり、消費者や事業者に対するサービス水準の低下につながることが、ことにつながる恐れがあるということだということで、それでよろしいでしょうかね。粕淵局長。はい、お答え申し上げます。繰り返しになりますけれども、独禁法におきましては、一定の取引分野における競争を実質的制限することとなる企業結合、これが禁止されております。その趣旨につきましては、一つにはこのような、利用者の選択肢が、実質的に制限されることになると、こういう懸念があるものですから、企業結合が禁止されるという場合があるというものでございます。塩川哲也君。西村大臣をお尋ねします。今回の独禁法特例法案は、主務大臣の認可を受けて行う、地域銀行の合併等には、独禁法の規定は適用しないという法案であります。地域銀行の経営統合合併について、ガイドラインの見直しなど独禁法を適用する措置を取るのではなくて、独禁法を適用除外にする、今回の特例法という形で措置をした、その理由は何なのかについてお答えください。西村大臣。今も公取から答弁がありましたけれども、独禁法というのは非常に重い法律でございます。今回、この地域における基盤的なサービスを維持すると、地域住民の利便性の向上にもするということを目的としながら、一方で不当な不利益、利用者に対して生じないということを前提として、この法律を作るものでございます。まさに公正な競争を担保するという重い法律の例外を設けるということで、10年という時限的な措置もしているところであります。こうした時限的措置をですね、恒久法である独禁法本体に位置づけることはなじまないとの判断のもと、独禁法本体は改正することとはしておらず、また、独禁法上ですね、競争を実質的に制限するような合併等については認められないこととされておりますので、ガイドラインの見直しでは対応できない場合が生じうるということでありまして、こうした考えの下で、人口減少化における地域の基盤サービス維持という政策目的を達成すべく、特例法を制定することは必要というふうに判断したものでございます。塩川哲也君。ガイドラインの見直しでは対応できないという話でしたけれども、公正取引委員会にお尋ねします。法案が提出される前の2019年4月3日の未来投資会議において、杉本公正取引委員会委員長は、経営統合は場合によっては市場における競争が実質的に制限される場合がある、消費者や事業者に対するサービス水準の低下につながることになる恐れがあると述べておりました。で公正取引委員会は、地域銀行の経営統合合併については、独禁法上の判断が必要だとしていたのではありませんか。粕淵局長。お答え申し上げます。
先ほど申しましたとおり、独占禁止法は利用者の選択肢が実質的に制限されることとなる、競合継続を禁止しているところでございまして、一般論と申し上げまして、一般論として、申し上げますと、独禁法に特例を設けることによって、その適用範囲が縮小されることについては、慎重な判断が必要というように考えております。一方、本法案につきましては、人口減少等に伴う経営悪化が進むなど、現下の地銀や乗り合いバスをめぐる状況に鑑み、地域における基盤的なサービスを維持するという政策目的の達成に向けて、提出されたものと、承知しております。そのような、基盤的サービスを維持するために、経営統合が不可欠であると事業所管官庁が判断するのであれば、かかる判断を尊重する仕組みとして、利用者に対して不当な不利益が生じることがないということを前提として、独占禁止法の適用を除外することについては、公正取引委員会としても十分に理解ところだというように考えているところでございます。塩川達也君。独禁法の適用の範囲を縮小するということについて慎重にという話でありますが、ただ、基盤的サービスの維持という政策目的があって、事業官庁、主務官庁の判断で、不利益がないということ、こういうことを前提に適用除外ということはあり得るという説明であります。しかし、杉本委員長はその未来投資会議で続けて、構造的な需要の減少により、複数の地方銀行による競争の維持が困難として、経営統合により地域における地方銀行が、例えば一行となるような場合にも、金融制度の所管官庁である金融庁が、金融というインフラ的サービスの維持のために統合が不可欠と判断するのであれば、そういった判断を取り上げながら、独禁法上の判断を行っていくということも可能と述べていたわけです。で、金融庁による銀行経営の維持、それによるサービスの維持という観点からの経営統合判断があったとしても、公正取引委員会として、利用者利益の観点から独禁法上の判断を行うということは必要だとしていたんではありませんか。笠口局長。お答え申し上げます。繰り返しになりますけれども、一般論として申し上げますと、独禁法に特例を設けることによって、その適用範囲が縮小されることについては、慎重な判断が必要であるというように考えております。一方、本法案につきましては、主務大臣が認可に際して、公正取引委員会に協議することとされております。公正取引委員会におきましては、この協議において、競争当局としての知見や専門性に基づいて、合併等により競争がなくなることにより、利用者に不当な不利益が生じることがないかどうかという観点を中心に意見を述べることとなっております。また、認可後におきましても、利用者に不当な不利益が生じることなどの問題が生じた場合には、公正取引委員会は主務大臣に対して是正命令を行うよう請求することができるとされております。本法案におきましては、このような公正取引委員会に対する協議等を通じて、地域における基盤的サービスの維持とともに、利用者の利益の確保を図るものとされておりまして、このような制度の枠組みの中で、独禁法の適用を除外するということにつきましては、公正取引委員会としても十分理解できるものだというように考えております。塩川達也君。公取の協議、そういう中に話がありましたけれども、そこに企業結合については入ってこないわけですよ。ですから、企業結合の禁止といった独禁法上のそういう立場から、この企業結合によってのこう利用者への不利益が及ばないように、この企業結合の観点から利用者利益を守っていく、そういう独禁法上の判断を行うということは、金融庁のそのサービスの維持とは違う角度から担保するということが、そもそも必要なんじゃないのかと、そういう仕組みとして金融庁とは別に公正取引委員会が企業結合という立場から利用者利益を守るという立場で対応するということが必要なんじゃないですか。笠渕局長。お答え申します。
繰り返しになりますけれども、本法案におきましては、認可に際して、公正取引委員会に協議することとなっております。で、公正取引委員会はこの協議におきまして、公正取引委員会としての知見、あるいは専門性に基づいて、合併等により競争がなくなることによって、利用者に不当な不利益が生じることがないのかどうか、こういう意見を申し上げることができることとなっております。そういう意味で、私どもとしてはこのような公正取引委員会に対する協議を通じて、利用者の利益の確保等が図られるものというふうに考えているところでございます。塩川哲也君。大臣にお尋ねしますが、経営統合合併は、市場における競争が実質的に制限される場合があり、消費者や事業者に対するサービス水準の低下につながることになる恐れがあります。で、利用者利益の観点に立てば、経営統合という手法だけではなく、経営統合以外の手法も残すことが必要であります。で、今回の法案は、地域銀行の経営統合を優先する立場から、経営統合以外の手法を退けるものであり、そのことにより競争が実質的に制限され、消費者、事業者の選択肢が事実上失われる事態が生ずる懸念が拭えないと思いますが、その点いかがでしょうか。西村大臣。地域銀行はですね、人口減少など構造的な変化、地域経済のそうした変化に直面しておりまして、まさに貸し出しの利ざやもですね、以前から比べると低下傾向にあると、足元では顧客向けサービス利益でですね、約半数が赤字になるなど、経営の厳しさを増している中であります。まさに地銀においては、新しいビジネスのモデルをですね、模索をしている状況だというふうに思っております。地域における基盤的サービスを維持する観点から、今回の特例法を提出いたったものでありますけれども、地銀においてはですね、本法案の活用も選択肢としてですね、考えていただいて、できるだけ早期に持続可能なそのビジネスモデルの確立に向けた取り組みを進めですね、将来にわたって地域における持続的なにサービスをですね、提供していただきたいというふうに考えているところであります。塩川哲也君。地方における構造変化直面をしていると。そういう中で、利ざやの低下傾向ですとか、地域銀行の経営が非常に悪化をしているという話がありましたけど、そういった点で言えば、そもそもその安倍政権の下で、地域金融機関の収益は急激に悪化をしているわけです。アベノミクスを支えるための日銀の金融緩和政策で金利がマイナスまで下がり、国債の運用や貸し出しで十分な利益に確保できなかった、これがその地域銀行の経営悪化の要因なんじゃないですか。その点についてはどのようにお考えですか。西村大臣。金融政策におきましてですね、日本銀行におきまして適切に判断をされて取り組まれていると思います。特に、この間の大胆な金融緩和は、日本経済をデフレから脱却すべくですね、それぞれの地域も経済を活性化してきた、そうした効果はあったものというふうに理解をしております。安倍政権においてもですね、一極集中是正を向けてですね、さまざまな施策を講じてきているところであります。地域においては人口減少という大きな変化に直面する中で、この金融緩和によってもちろん、利ざやが減少していること、これは当然そうでありますけれども、いわば、人口減少の中で、むしろこの地銀が新しいビジネスモデルを目指して、構築をしていく、それをむしろ背中を押しているような面もあると思います。これは、持続的にサービスを維持してもらうためにですね、さまざまな、知恵を働かせながらビジネスモデルを作っていく、その今、過程にあるというふうに思っております。そういう意味で、安倍政権の経済政策が何か地銀を、追い込んでいるわけではなくてですね、経済全体の変化の中で、地域銀行がそれぞれ新しいビジネスモデルを模索しなきゃいけない、模索している。そういう状況にあるというふうに認識をいたしております。塩川哲也君。異次元の金融緩和の下で地域銀行におけるやっぱ収益が確保できなくなっているということは明らかであります。で、新しいビジネスモデルを探せという話ですけれども、この間金融庁は金融システムリポートなどを通じて地域金融機関の経営危機を煽り、銀行の合併や人件費などのリストラ、人材消化など
他業への転換を迫ってまいりました。本法案 もその一環と言わざるを得ません。金融庁は地域銀行の本業の利益の悪化の原因を、企業数や人口の減少等、構造的な要因による貸し出し需要の減少と言っていますが、これはもう20年前から言ってきた話であって、地域経済の立て直しに失敗し続けた今の政府の責任が問われているということです。独禁法に抜け道を設けて、地域銀行に経営統合の圧力をかける方法は間違っているということを申し上げておきます。その上で地域経済に関わって、新型コロナウイルス感染症に関して、何問か大臣をお尋ねします。緊急事態宣言が発動されました。で、その緊急事態宣言の発動の判断要素、判断材料として、倍加時間、あるいは感染経路が不明の感染数、後発例と言っているそうですけれども、これについて、その緊急事態宣言を公示した7都府県がどういう数字なのか、また累積の感染者数も多い北海道、京都、愛知ではそれぞれどうなっているのかについて、お示しください。西村大臣。ご指摘のように緊急事態宣言を判断するにあたってはですね、専門家の皆さんは、それぞれの地域の患者数に加えて倍化していくそのスピード、拡大のスピードですね、それと、クラスターの状況、それから、感染源がわからない、いわゆる後発例と言われているリンクが追えない、感染者の数、こういった感染の状況、合わせて医療体制とか地域の経済圏、生活圏、特性、こういったものを見て、さまざまな分析をされているところでありますが、ご指摘の、この、北海道、愛知、京都でありますけれども、北海道はですね、直近7日の倍加時間、これ緊急事態宣言を発出した時点のものでありますけれども、51.6日で、感染経路不明が 61%、愛知県は 23.5日が倍加期間で、経路不明は 27%、京都府は 4.9日でありますが、感染経路不明が 33% であったところでございます。塩川達也君。すみません、7都府県の数字も お願いできます。西村大臣。東京都が、5日で、不明が 68%、大阪府は 6.6 日で 48%、埼玉県は 5.4日で 54%、千葉県は 11.5日で 39%、神奈川は 5.9日で 59%、兵庫県は 11.5日で 33%、福岡県は 2.9日で 72% という数字であります。塩川達也君。そういう数字を見ますと、やはり具体的なその根拠を示して、緊急事態宣言の発動していくという数値をぜひ明らかにしていただきたいと。ですから7都府県だけでいいのかという議論も当然ありますし、7都府県でいいのかといった点も含めて、お話になったような、累積感染者数もそうですけれども、倍加時間やクラスターの状況や、後発例、それからお話になった医療体制や地域の生活圏、経済圏を踏まえての発動といった点を、総合的に判断してということでありますけれども、こういう数字を明らかにすることによって、多くの皆さんが、緊急事態宣言の意味をしっかりと把握をするといった点では、ぜひとも国民の理解と協力を得るための科学的根拠と情報開示が不可欠だということを申し上げたい。この点では宣言の解除とか、コロナ収束の判断要素としても極めて重要だという点で、しっかりやはりその緊急事態宣言 その発動の段階で、そのことを明らかにしてほしいと思います。でその上でもう一点お聞きしたいのが、4月11日のコロナの対策本部会議で、安倍総理が夜の繁華街においての感染の確認を踏まえて、緊急事態宣言発出地域のみならず、強い自粛要請を行うことを求めるということがありました。でその際に、こういった繁華街の接客を伴う飲食店について行かないでくださいねと
という要請なんですけれども、それと同時に、そういう、クラスターが発生する懸念がある、そういった繁華街の接客を伴う飲食店等について、休業してもらうということが効果的ではないのかと、であれば安心して休業できるように、休業補償を行うということが、まさにこの政府の要請とかみ合った形で行う点になる、この点についての大臣のお考えをお聞かせください。西村大臣。ご指摘のようにですね、外出自粛を全都道府県で今、特に夜の繁華街についてはですね、自粛していただくようにお願いしているところでございまして、飲食店におかれましては、大変厳しい状況になるというふうに認識をいたしております。そのために政府としてもですね、こうした事業者に対して全力を挙げて、支援をしていきたいというふうに考えておりまして、補正予算の中で、中堅中小企業は200万円、これ、幅広くいろんな事業者に使っていただくようにというふうに今、制度設計しておりますが、個人事業者も100万円を上限にですね、フリーランスの方などを含めて、対応していきたいと思っておりますが、まさに過去に例のない現金給付を行うこととしておりますし、無利子無担保の融資の拡充、あるいは、非正規も含めてですね、また業種を問わず、雇用調整助成金の拡充、それから固定資産税、今年はもう払わなくていいということでありますので、そういった措置、あるいはさまざまな社会保険料、その他の税の延納措置、こういった措置を通じてですね、全力を挙げて地域における飲食業支援をしてまいりたいというふうに考えておりますし、また、地方自治体に対して地方創生臨時交付金1兆円と、緊急包括支援交付金1490円を盛り込もうと考えております。地域の事情に応じてですね、それぞれの地域の経済を支える中小企業の皆さんへの支援を、こうした資金も活用していただきながら、自由度を持って行っていただけるようにですね、制度設計、具体的に進めていきたいというふうに考えているところでございます。塩川哲也君。外出自粛、休業要請によって損失を被っている事業者個人に対して、しっかりと生活、営業を支える補償を行うことが、最も感染症の拡大防止対策につながるということを申し上げて、質問を終わります。次に